よく来た友よ。早速だが、その方の価値がいかなるものか品定めさせてもらうとしよう。いや、放っておいてくれませんかね。本当どうでもいいんだ。ハル様不在の雨子には将軍家へのご恩がある。そして今僕がそれに報いる時。頼もしいな鹿の友。ではあの者の心を見定めてもらいたい。お任せください。ヨシテル様。俺様だ。聞いていいよお前ら。消してやるよお前ら。絶対文句処刑しか。ホタルの相手は骨がある。その調子でたぎるがいい。この人に勝てたら僕も一人前の武将っすよね。おやさん。そんな消し人はやはりあなたでしたか。僕はまだまだ半人前ってことがよーくわかったっす。かくなる上はおやったー。うん、揺るぎなき信念を持つ者か。面白い。これはしたい。やられたよ。あまたの命が儚くも創生の道を行かば、それもしかり。容赦ないのね。そういうのは嫌いじゃないわ。ちょっと待ってください。おやさん、おつの拝着。山中鹿之助、捜査開始。おやさん、この人かなりせっかちっすよ。で抵抗してくださいよ。こっちが盛り上がらないからさ。今以上に振るわれよ。出なければ帝に謁見はならぬぞ。まさかそうやって押し入ってハル様を。危なくなったらおやさんだけでも逃げてくださいよ。戦撃は戦乙女の時の声。私から逃げるな。僕の推理が正しければこのままだととんでもないことになります。感謝しよう鹿の友よ。深い風ほど心地よい。そうは思いませぬか。俺様最高。バカンバカン。
私のような一変説ですが金を求められる。それが足利だ。勝ち負けの拉違いに斧が心を置けとは我が長政、完璧なる男からご要望があったわ。あの者の技量、それを引き出すのよ。夫婦仲良くね。姉上、またそのような傍若無人を。長政様も一も頑張れ。姉様が認められるように頑張る。これは見事、類まれなる技の使い手だな、友よ。ダメだよ、捕虜はいらないんだから。さあ、直ちに目覚ましいご活躍、敵味方皆が亡目しておりますも。物足りぬという顔をしているな、友よ。隠さずともよい、世にはわかる。皆の者、足利様はお喜びである。あなたたちはなぜ一を望むの？一体一にどうしてほしいの？あなたなら教えてくれるの？闇と炎の狭間より、いざ舞い上がれ最終正義。義元即断、口を挟むは悪である。皆がその方と言って勝てみたいそうだ。すまぬが相手をしてやってくれ、友よ。定めを回しに来られたか。歓迎しよう、うつろい人よ。では気を抜くなよ。打ち漏らしは俺たちが何とかするんだ。お前、今からぐちゃぐちゃになるけどいい？いいよね。あ、背筋に置かん。出番に長政、今すぐ行ってきて。正義してきて、わらを楽しませてみて。私をここまで追い詰めるとは、波の猛者ではないな。この戦、帝は娯楽のおつもりで、我らは命がけよ。わかる、ダメなの？どうして一は役に立てないの？そんな、すぐに長政様、ねえ、聞こう。ここはみんなに任せておけば問題ないわ。これ以上位置に不安を与えるわけにはいかぬ。正統軍も今は昔か。ご苦労様、また後でね。力で落ち劣るならば、地で勝れ。
地でも劣るならば絶迫で勝れ。さて友よ、その方体育は健やかであるかな。剣撃は戦を止める時の声だったらわらわに任せなさい。たっぷり死ねさだめして、あげぬ。私から逃げるな。どうした友よ、技が硬いぞ。余と試合うまでには鳴らしておけよ。腹をくくらねばならぬ時もある。他の千万すら乗り越えるか。身のほど知らずめ。友よ、感謝する。よくぞ我が心に輝ける生を与えてくれた。その方と相まみえるは主君やもしれぬ。見渡す限りあなたの色ね。わらわの身も心も染め上げるつもり。本大将自らとは。そちらの兵は腰抜けか。どう頑張ろう。これほど待てとは思っておりませなんだ。あなたもまたわらわが欲しくて手を伸ばすのね。でもどうかしら、あなたはわらわを奪うにふさわしい。薄汚くてみっともない男、あなたから欲しいものなんてあるはしないの。じゃあようざんしたね。めんどくさいけどさ、相手してやるよ。来た来た。すまん、こいつもこいつもアホアホアホ。あなたもわらわの姿に見とれているの。どう、隅から隅まで美しいでしょ。宮の外にこれほどまでの敵が育っていようとは。背中は俺らに任せてくださいよ。どうかなんざ、薄もろともにくれてやる。だが俺様の獲物は誰にも渡さねえ。悪いわね、あなたのものにはなりたくないわ。皆いなくなってしまったな。愚かで身勝手な主君と世を恨むがいい。世が望むは人々がたぎろう熱き時代、すべてのものがさんさんと輝く生きた時代。さあ友よ、今こそ創世の時。素晴らしき神技体の持ち主だな友よ。まさに時代の息吹、その方こそ天下創生にふさわしい。こうなったらやってやるぜ、久保だろうが何だろうがな。おお、その方にも精進する気概があったとは。要は嬉しいぞ友よ。
けない。誰でもいいから徹底的にバラしたいな。民草の心を理解しろと。ならば世の心を民草は理解するのよ。いいな。これはいい。熱い。これが命を閉じという感覚。さあ、勝負はここからだ。試合を続けよう、殿よ。こうなる前に逃げときゃよかったのにね。もう遅いね。残念だね。ご自重なされよ。その傷は一刻を争いますぞ。礼は言わないぞ。虚しさなどもはや微塵も残しておらぬ。くべて模してやったさ。痛いなら痛いって泣き叫んでよ。我慢しないでさ。ほうが目に釣らない。よもやこれで終わりではないだろう。ケニアボですがね。すごいね。お前やるね。お前だよ。それ自由じゃない。お前だよ。今なお世が導く時代を望む友が新しき時代が世を選ぶならばさもあろうのよ。願わくは世に変わり時代を作れ。面白き時代を。まったく、デクの相手するのはほんと疲れるね。ねえ。